正在报告新聞。李日朝鮮人總聯合會中央常務ニュースをお伝えします。4月29號相次敬愛する最高指導者金正恩委員長に在日本朝鮮人総連合会中央常任委員会から4月29日祝賀の手紙が送られました。手紙は金正恩委員長のロシア連邦に対する訪問は歴史の嵐の中にも世紀と世代を継いで続いてきた両国間の伝統的な友好協力関係を新時代と新たな情勢の要請に即してさらに発展させるための画期的な転機をもたらした一大出来事だ。在日本朝鮮人総連合会中央常任委員会は朝鮮半島と地域の平和と安定を守り朝鮮人民と在日同胞の自主的生活と幸せな未来のために不滅の対外活動業績を収め無事帰国した敬愛する最高指導者金正恩委員長に最大の栄光と心からの祝賀を送る。金正恩委員長がいれば我が祖国はいかなる厳しい状況の中でも前進するとの信念をさらに固めた。金正恩委員長は父の祖孫の力であり百戦百勝の象徴である。金正恩委員長だけを固く信じて従う道に我が祖国の尊厳と栄誉、尽きない繁栄と明るい未来があり総連の愛国偉業の勝利がある。金正恩委員長のご健康を心から祈ると書いています。敬愛する最高指導者金正恩委員長に在中国朝鮮人総連合会から4月27日祝賀の手紙が送られました。手紙は金正恩委員長がロシア連邦に対する歴史的な訪問を成功裏に終えて帰国したとのニュースに限りない感激と喜びの中に接した。金正恩委員長はプーチン大統領との対面と会談を通じて20世紀抗日大戦の共同の戦いで千人の情で固く結ばれた両国人民の誇らしい歴史と伝統を代を継いで輝かせ友好的な朝露関係を新時代の要請に即して新たな高い段階に発展させ祖国の自主的統一と朝鮮半島の平和と安定に際立つ貢献をした。金正恩委員長が遠い外国訪問の道でも偉大な金日成主席と偉大な金正日総書記の不滅の革命業績が宿っている主席地を訪れる気高い姿を仰ぎ金正恩委員長は先代の指導者の思想と導き志と意志を新聞の狂いもなく受け継ぐ第一の中心で民族皆が永遠に仰ぐべき卓越した指導者であることを改めて痛感した。在中国朝鮮人総連合会の活動家と在中国朝鮮人皆は金正恩委員長がいて祖国があり海外同胞皆の人生未来があるとの信念を固め世界がどう変わっても金正恩委員長だけを天のごとく信じ委員長の思想と導きに忠実に従う真の中心熱血の闘士になる。金正恩委員長のご健康を祈ると述べています。太陽節に際して敬愛する最高指導者金正恩委員長の普及の著作偉大な金日成同志は我が党と人民の永遠なる領袖であるがスペインのアンフェル出版社から出版されました。敬愛する最高指導者金正恩委員長の歴史的な姿勢演説の内容を支持してイギリスの戦前政治研究会、地中思想研究会、朝鮮との友好協会、朝鮮半島の平和と統一のための連帯委員会、そしてエチオピアのキム・イルソン・キム・ジョン主義研究全国委員会、自主政治研究委員会、朝鮮との友好及び連帯委員会が共同声明を出しました。太陽節に際してメキシコ、フィンランド、ノルウェーで記念を集いと朝鮮の当初写真及び祝賀の典が行われました。各界の士のほか市民多数がこれに参加しました。フィンランドとノルウェーでの催しでは敬愛する最高指導者金正恩委員長に送る祝電が採択されました。またロシアのウラジオストク市のガバンホテルでは図書展などの催しが行われました。4月30日イタリア国際グループ理事長が南線の丘の偉大な金日成主席と偉大な金正日総書記の銅像に花籠を捧げ敬意を表しました。
4月30日、空路平壌入りした朝鮮総連兵庫県本部のキム・チョル委員長率いる在日同胞祖国訪問団が南水農家の偉大なキム・イルソン主席と偉大なキム・ジョンイル総書記の銅像に献花し敬意を表しました。太陽節記念南軍レチョウスポーツ競技大会の閉幕式が4月30日、平壌のチョンチョン通りのバスケットボール競技館で行われました。国家体育指導委員会委員長の朝鮮労働党中央委員会チーヒ副委員長とチョングアンホ内閣副総理、関係者、スポーツ選手、市民がこれに参加しました。好成績を取った団体と選手、共和国の新記録を立てた選手にトロフィーとメダルが授けられました。キム・イルブク体育相が閉幕の辞を述べました。第15回全国機械設計祭典の開会式が4月29日、平壌の科学技術伝道で行われました。キム・チョルウン内閣副総理と関係者、国中の110の機関の設計家、教員、研究者、大学院生、技術者、三大革命グループ員などがこれに参加しました。経済各部門の機械設備設計と自然エネルギーの利用に関する設備設計、形のデザインなど650余りの研究成果が出品されました。祭典の間に設計の科学化、情報化の水準を高めるための機械設計展示、設計コンテスト、検証募集、先進設計技術発表会及び先端技術資料の普及なども行われます。第19回5月21日建築祭典が5月7日から10日まで平壌で開かれます。自らの力と技術で全ての建築物を世界的な水準にというテーマの祭典は、建築設計案展示会と建設装備及び器具購入展示会、設計情報化展示会に分けられて行われます。祭典の間に第14回建築美学討論会も行われます。2019年アジア男女ボクシング選手権大会に参加した朝鮮選手が4月30日列車で帰国しました。タイで行われた今大会には朝鮮と中国、カザフスタンなど36の国と地域の優秀な男女選手300人が参加しました。朝鮮のパンチョルミ選手は女子51キロ級で優勝しました。またキム・ジャンミ選手は女子48キロ級で銀メダルを、パク・ウンシム選手は女子75キロ級で銅メダルを獲得しました。中央動物園の開園からこの60年間、760種1万5200匹の動物が増え、来客を喜ばせました。中央動物園の従業員は、動物の使用と管理を科学化し、贈り物の動物と世界各国の動物を朝鮮の気候風土に適応させ、その頭数を体系的に増やしました。飼料生産施設をしっかり作り、各種の飼料添加剤と獣医薬品を開発して、餌の供給や病気の予防治療を科学的に行い、動物の寿命を伸ばし、鑑賞価値を保存するようにしました。また多くの剥製品を製作して、南京で革命学院、関東徳革命学院、平壌愛育院、平壌初等学院などに送りました。働く女王が国の主人となり、生きがいのある生活を送る共和国の現実に国際社会が感嘆を表しています。朝鮮との友好協会はホームページに、勤労者に平等な労働の権利と必要な一切の条件を法律的に保障する朝鮮の社会主義制度を称える文を載せました。コンゴ共和国保健人口省は、朝鮮では勤労者の健康と物質文化生活が国家的関心事に第一の重大事になっているとし、アイルランド朝鮮友好協会会長は、朝鮮で受けた一番の衝撃は、社会主義制度のもとに女性が営む幸せな生活だと述べました。ロシアのホームページ、朝鮮民主主義人民共和国は今には、すべての法と政策に働く人民の要求と利益が徹底的に反映されている朝鮮は、実に真の人権が保障される国だと称える文が載りました。ブラジル地質思想研究センター委員長は、
朝鮮では働く大衆が国家の人民的施策の中、働き場の主人となり、創造的英知と情熱を尽くしているとし、人民の献身的な努力によって、朝鮮の国力は日増しに強まっていると述べました。イタリア国際グループのジャンカルロ・エリア・バルリ理事長が、4月30日、空路平壌入りしました。第21回国内外同胞の平壌医療科学討論会に参加するナム・ヤンイ会長率いる在日本朝鮮人医学協会代表団が4月30日、空路平壌入りしました。朝鮮職人総同盟中央委員会と全国民主労働組合総連盟、韓国労働組合総連盟が1日、メーデー129周年記念北と南の労働者団体の共同声明、労働者が先頭に立って歴史的なパンミンジョム宣言と9月平壌共同宣言を履行しようを発表しました。声明は自主平和統一のための民族皆の献身的な努力に連帯を伝え、北と南の労働者の固い連帯で歴史的なパンミンジョム宣言と9月平壌共同宣言履行の先頭に立っていつも共に進むことを宣言する。我が民族同士の旗のもとに一致団結して歴史的なパンミンジョム宣言と9月平壌共同宣言履行の活路を切り開くだろう。北と南の労働者皆は現在の足踏み状態を終わらせ、宣言履行の新たな動力を作るため奮起し、平和繁栄自主統一の新時代を開く機関車になるだろう。歴史的なパンミンジョム宣言と9月平壌共同宣言を無力化する全ての試みに断固立ち向かうだろう。平和と繁栄自主と統一の新時代は決しておのずからやってこない。当座は4月27日から9月19日まで北と南の宣言履行のための実践闘争期間に宣言し、歴史的なパンミンジョム宣言と9月平壌共同宣言を徹底的に履行するための条件と環境を作るべきだ。北と南の労働者は平和繁栄自主統一の新時代を開く道にいつも共にいるだろう。北と南の労働者の連帯をさらに強固にし、新たな高さの労働者統一運動を切り開くだろう。統一運動の政治的、大衆的、組織的強化のため絶えず努力し、民族挙げての統一運動を拡大することに極力寄与するだろうと述べています。巡礼者の国際的祝日であるメーデーに際して1日の労働新聞に自力構成の大進軍で死去の祖孫の勤労者の栄誉的気概を轟かそうという社説が載りました。以上でこの時間のニュースを終わります。担当はオーンスクでした。こちらは朝鮮の声放送です。密林にこだましたメーデー歌。抗日武装闘争の時、偉大なキム・イルソン主席の率いる朝鮮人民革命軍は困難な中にも全世界の労働者の祝日であるメーデーを有意義に記念しました。28年1939年5月1日のことです。キム・イルソン主席はその前の日である4月30日、中国東北地方の長白県にある馬東省というところの密林の中でメーデーを盛大に記念することについて話しました。隊員たちは祝日ムードに包まれました。炊事場ではごちそうを用意し、テントでは花を作るなど森林全体が沸き返りました。スローガンと旗を作って会場をこしらえ、芸術公演も準備しました。各地方の革命組織の代表と労働者農民の代表も記念行事に招かれました。5月1日の朝、密林には胸に赤い花をつけた朝鮮人民革命軍の隊員と各地方の人民代表が歌うメーデー歌が高らかに響き渡りました。メーデー記念大会が始まりました。死刑万国の労働者、轟き渡るメーデーよ。力強く歌を歌う隊員たちは国の解放のために戦う革命家のプライドで胸がいっぱいになりました。
この日、キム・イルソン主席はメーデーの由来とその歴史的な意味、そして祖孫の革命運動の実態と国際労働運動の発展などについて詳しく話しました。革命勝利に対する楽観と自信に満ちた主席の演説は、隊員たちにいかなる困難が立ちはだかっても勝利できるという確信を持たせました。メーデー記念大会に次いで行われた演芸公演では、天がつく勢いの隊員たちの楽しい踊りと歌が披露されました。高らかに歌うメーデー歌は夜遅くまで密林にこだましました。祖国の参賀が望める馬頭賞でのメーデー記念大会は、隊員たちを感激と興奮で沸き立たせ、密林の中に革命的情熱が満ち溢れるようにしました。密林にこだましたメーデー歌、講題してお話しました。人民の幸せな生活が保障される社会主義祖孫、国と社会の主人として自主的で創造的な生活を営んでいる祖孫人民の誇らしい姿に訪朝客の誰もが感嘆しています。インドネシアの PT イースタンユニオン会社の社長は、祖孫人民誰もが主権を堂々と行使している。人民が全てのものの主人となっているのが祖孫の素顔だ。祖孫の社会主義が生々発展している秘訣の一つがこれである。最も優れた人民大衆中心の社会主義制度を目の当たりにしたと語りました。シンガポールインターコンサルティング会社の社長は、祖孫では無料教育、無料治療など国の配慮が人民大衆に寄せられている。これを通じて社会主義祖孫は人民の真の人生が花咲くところだと確信できる。祖孫は世界の進歩的な人々が称える国だと言いました。キム・イルソン金正義基金理事会のキス・ベンネト副理事長はこう語りました。I've been coming to the DPRK for a long time, since 1983, and every time I come I see new and wonderful things. 1983年から何度も訪朝しましたが、来るたびに新しく素晴らしい現実を目の当たりにしています。今回は科学技術伝道を見ました。すべての人に役立つ現代的な伝道を見て本当に驚きました。また、目で科学者通りの夜景も俯瞰しましたが、今まで世界のどこでもこれほど見事な建築物が見たことがありません。祖孫で人々は平和な生活を送っており、敬愛する最高指導者金正恩委員長と祖孫労働党の導きのもとに、自信を持って社会主義強国づくりに励んでいます。訪朝客の声でした。